暑いですね。夏といえばうなぎですね。今日は、うなぎの食べ方を少しだけ提案したいと思います。今日は3品いきます。うざきと卵焼きとうな丼3ついきます。では皆さんも簡単にできますので家でトライしてみてください。はい、ではやってみましょう。